皆さんこんにちは。台湾を応援する会事務局です。3月から始まったクラウドファンディング、台湾ダーの台湾語カルタを台湾全国の幼稚園へ届けよう企画。締め切りを5月2日月曜日まで延長して引き続き募集中です。この台湾語カルタ、台湾語はすべて7音節に整えられ、リズミカルで楽しい内容ばかり。遊びながら自然と台湾語の言葉やローマ字を学ぶことができるようになっています。例えば、ラチイティチペッア栗はずっと小皿を拭いているは t で終わる即音の一枚。頑張ってお皿を拭いている栗が微笑ましいですね。羊仔看鴉片唱歌ヤギが動画を見ながら歌うはすべて美音化母音尽くしの一文。台湾語らしい一枚ですね。こんな風にユーモラスで楽しい台湾語文がぎっしり入っています。カルタは絵札と文字札の全68枚です。箱は明るい黄色とオレンジで子供たちをワクワクさせちゃうポップなデザイン。遊び方の説明や音声ファイルを再生できる QR コードもついています。また、カルタの裏面は鮮やかなピーコックグリーンとホワイトのデザイン。約8センチ ×12 センチと大判で折りにくい素材です。このカルタを台湾全国約6400カ所の幼稚園へ無償で届けようというのが今回のプロジェクトの目的です。そこで今後の計画についてちょっとご説明したいと思います。こちらの図のうち第1段階は皆様のおかげで無事に達成することができました。本当にありがとうございます。ただ、実は現在集まっている資金だけでは教育部へ納品するカルタを1000個しか作ることができません。残りの5400個を作るためには第2段階の目標 20.4 万元を達成する必要があるのです。現在はまだ3分の1程度しか集まっておらず、あと13万元ほどの資金が5月2日までに必要となります。少しでも多くの幼稚園へ台湾語カルタを届けるため、どうか引き続きご支援を賜りますよう心よりお願い申し上げます。感謝大家支持，请多下罗拉。